眠りのせいは、ヨハネス・ブラームスが、ドイツ民謡をもとに作曲したコモルータである。ブラームスには他に、コモルータもある。現代は直訳すると、砂のせいである。眠りのせい WOO31 から4は、アントン・フォン・ツッカルマグリオの、ドイツ民謡集からブラームスが編曲した、15の、子供のための民謡集の、第4曲である。砂のは、ドイツなどの国々で、夜、 子供たちの目に砂を巻き、眠くさせる妖精で、民話や民謡によく登場する。ブラームスは、15の子供のための民謡集を、親しかったロベルト・シューマンが1856年に亡くなってから、その維持たちのためピアノ伴奏に編曲して送ったという。歌詞は4番からなり、一番のドイツ語歌詞と、日本語単位は次の通り。日本でもよく歌われる子守歌で、 堀内敬三役の月の光に花も草もの歌詞が比較的よく知られている。この曲は詩人フリードリヒシュペイのクリスマス聖歌、サンビカ、ベツレヘムに生まれた毛に使われていて、現在でもドイツやオーストリアなどで使われているカトリック聖歌集、ゴッテスロープ、フランスのアルザスロレーヌ地方などのドイツ語教会で使われているプロテスタントサンビカ 福音歌曲集にも採用されている。もともとこの曲そのものは、それ以前にもフランスのパリなどでよく知られたものであったという。眠りのせい原始と様々なわけ眠りのせい。ありがとうございます。